飯田南小松島葉の浦終点のなんです。停止ご注意ください。終点のなん18時28分です。車のご案内です。2両編成です。前から1号車2号車です。重席は2号車と1号車の1番席から11番席重席車です。1号車12番から15番席の席指定です。車内禁煙ですね。車禁煙トラックと言いますとタバコを入れます。取り車には1号車の後に2号車も入れです。なお、携帯電話はもちろんお客様にお願いいたします。客室内での通話はご遠慮くださいようご協力のよろしくお願いします。ご乗務は金田田中でございます。自動停車駅は縄跳び田です。